い、皆さんこんにちは、みつきです。ポケモンチャンネルやっていきましょう。今日はね、ちょっと普通に遊んでた続きから撮ってるので、なんかピカ丸のね、どういう登場の仕方っていうのはお見せできなくて申し訳ないんですけどウーパーテレビと羽根っこテレビを手に入れましたよ。で、それ以外にも結構通販頑張ってね、そのチェックして新商品とかたくさん購入しまして、結構変わりました。まずね、壁紙が変わりましたよ。これね、よーく見るとね、ピカチュウ柄になってるんですよ。柄がよく見えるとこ、なんかよくわかるかな、ちょっと薄いからちょっと見えづらいかもしれないけど、ピカチュウ柄のね、テレビつけたな、ピカ丸ピカチュウ柄になってね、ちょっとピカ丸推しにしました。で、このフレームもピカチュウフレームにして、ちょっとピカ丸推しにね、体動かしてほしい。ごめん、ちょっと今ちょっと忙しいんだ、ごめんねで、ポスターも買ったし、あとぬいぐるみがね、多分ね、増えてると思います。結構買ったんだよ。ゲンガーも増えたし、ラプラスも増えたし、まあちょこちょこ細かいとこ増えてると思うこっからね、ちょっとね、ぬいぐるみたくさん増やしていこうかなって思うのでね宇宙エクササイズかわいい、動かしてる、かわいい、かわいい。え、でもこれテレビ今変えらんないね。ちょっとテレビ見始めちゃったね、ピカ丸で、今日ちょっとね、何がやりたいかっていうとね、ちょっとポケモンミニをね、遊びたいんですよ。新しいソフト手に入りましたよ。今日やりたいのはね、このラッキードリブル、これをね、通販でゲットしたんでね、これ遊んでみようかなって思います。どんなゲームですか？十字ボタンでラッキーを右左に動かしてゴールまでドリブルしよう、ポケモンパーティーミニより。ポケモンパーティーミニっていうなんかゲームがあったんだろうね。そっからなんか出されたものみたいな感じなんだろうね。右左に動かしてゴールまでドリブル、結構難しそうなイメージあるね、十字ボタンね。で、これさ、ここの画面で Z ボタンで説明っていうとこ押すとさ、あ、聞いちゃった。押しっぱじゃなくてダメだね。この A ボタン、B ボタン、パワーボタン、十字ボタン、C ボタン、対応してるボタンがちゃんと載ってたね。これ C ボタンが Z なんだね。C ボタンってどこだよってずっと思ってたんだけど、C ボタン、Z ボタンだった。だからこれもしかしたら前やった、羽根っこジャンプの時にさ、なんかそのネームエントリーみたいな C って書いてあったじゃん。もしかしたら Z ボタンで名前とか決められたのかも知れなかったですね。ちょっと気づかなかった。申し訳ない。ってことで今日はね、ラッキードラブル遊んでいこっかな。で、このポケモンミニも木のやつにちょっと変更しました。なんか、木のさ、デザインってすごい好きなんだよね。なんか温かみがあっていいよね。だからちょっと木の方がテンション上がるなと思って、ゴールドから、若干の違いなんだけどね、ゴールドから木に変更しました。よし、じゃあ早速見ていこう。まずはじゃあ遊び方を。ラッキーの移動、十字ね。オッケーオッケー。遊び方。走ってる。ラッキーを動かして、なるほど。動かして、ボールの真ん中をキック。オッケー。ボールとラッキーがちょうど重なるように移動すればいいのね。え？真ん中から外れちゃうと。めっちゃ荒ぶってる。めっちゃ荒ぶってる。ボールはまっすぐ飛ばないよ。荒ぶってるけど、行くんだ。あ、じゃあちょっと難しくなるってことね。ずっと真ん中で蹴り続けるの難しいな。あ、ちゃんとゴールがあって。よかったよかった。エンドレスモードとかではないんだ。ちゃんとゴールがある？何秒でゴールできるかな？タイムアタック制ですか？なるほどね。ボールが蹴れなかったら、これはもちろんダメでしょ。A ボタン連打で？何？え？連打で？え、ダメとかじゃないの？ A ボタン連打で。素早く戻れるよ。あ、戻って蹴るは OK なんだ。あ、必ずじゃあゴールしなきゃいけないのかな？ゴールしない選択肢はないんだ、多分。いや、なるほど。うん。蹴れなかったら、戻って蹴らされるわけね。強制なんだね。オッケー。セレビーじゃん。今セレビー飛んで行ったよね。これ、頑張ればセレビー出てる。
よし、とりあえずやってみよう。こうやって、蹴って、あー、ちょっと待って、全然、ちょっと、あ、なんか、ちょ動かない、結構重い、結構ラッキーが重い、重い。結構動きがちょっとね、きついね。あー、ちょっと荒ぶってる。戻れ。これダメだ。結構むずいぞ。ちょっと待って、これはむずい。ラッキー、動いてー。ちょっと、素早さがないね。やばいね。ここ、反射を頑張って、なんとか行った、ゴールまで。反射の角度とか考えて、で、ラッキーのその動作のその重たさを、なんとか計算してやんなきゃいけない。結構難しそうだな。やばいな。A ボタンの連打で結構戻るぞ、これ。さあ、行くんだ、ラッキー、こっち、いいぞ、今いい感じ。ああ、反射考えろ。反射考えろ、俺。ああ、ちょっと、ここ、ああ、行きすぎだ。元の位置にいた方がよかった。行け、このまま、ここ。戻ってくるぞ。よし、ここで、こうで、戻ってくるから、オッケー。これは戻ってこないから、こう、あーと、どこ行く。あ、いいとこ行った。おー、結構早かったんじゃない今の。でも31秒か。なんか、多分これ遅いよね。もっとタイム縮めたいね。スティックでも動く。おー、スティック動くよ。あ、いいんじゃない。あ、でもダメだ。荒ぶるね。荒ぶる、サッカーボール。あー、ちょっと間に合わない。くそ。ラッキー、頑張るんだ。いいぞ。いい調子だぞ。ラッキー、頑張れ。あ、いい感じ。おー、頑張れ、ラッキー。頑張るんだ。頑張る。君ならできる。いける。いけるよ。君は大丈夫。自分を信じるんだ。あ、頑張れ。そのまま行くんだ。そのまま、頑張るんだ。よし、いいぞ。全然良くない。これ結構いい感じだった。くっそ。今結構いい感じにいけてたのに。あー、最後ちょっと惜しかったなー。あ、でもラッキー喜んでいる。かわいい。かわいい。25秒まで縮められた。20秒台まで来たぞ。でも25切りたいよね。喋らなければいけんだよな。わかる。喋らなければいけるんだよ。どんな実況だってそう。ゲーム実況だってそう。喋らなければうまいんだよ。でもね、喋りながらやってこそだと思うんだ。私は。ああ、頑張れ。ラッキー、いい感じ。いい感じじゃない?いい読みしてる。いい読みだぞ。いい読みしてる。真ん中をキープで。そう。いい感じ。あ、頑張れ。ラッキー。いける。君ならいけるよ。いける。このまま行くんだ。いけ。あー、ちょっと惜しかったな。でも、だんだん上手くなってきてるでしょ。これ、25を切りたいんだよね。さあ、行くぞ、ラッキー。私を信じるんだ。頑張れ。君を頑張って、上手い選手にしてあげるから。頑張って、反射を読め、みつき。よし、くっそ、間に合わねえ。ラッキー、ごめん、行き過ぎた。ラッキーがね、結構重いの。これ自分でやってもらいたいくらいなんだけど、ちょっと、でもね、ちょっと、やってもらえないゲームだから、ちょっと難しさがうまく伝わんないと思うんだけど、スティックね、押してからね、だいぶラグがあるんだよ、動くまでに。そしてね、あれ、なんか、重たいものなんか、あー、ちょっとこのゴールの手前で落ちるのはちょっとやめてほしかった。あー、楽しい。いつも記録を更新できるという気持ちで頑張るんだ。いつもいけるという気持ちでね、気持ちで負けちゃダメだから、もう最初から気持ちもうモリモリでいこう。大丈夫。まだいける。まだ君はいけるよ。大丈夫だよ、ラッキー。自信を持つんだ。自信を持って私を信じる。君なら記録を更新できる。頑張るんだ。そう。いい感じ。自分を信じるんだよー。ダメだー。ごめんなー。
ああ、めっちゃゾロ目が出たー。やっぱね、やっぱね、黙ってやりゃうまいんですよ。そういうもんだよ。ゲーム実況って悲しいな。喋りながら本当にうまくできる人、本当に尊敬するもんね。よし、ラッキードリブルはこのくらいでいいかな。ラッキードリブルはちょっともうこのくらいでやめとこう。ちょっと結構疲れたわ。これ結構白熱量。冬に遊ぶといいかも。めっちゃ体温まるわ。ある人はぜひ。で、今日やりたいのもう一個あって、トゲピーの大冒険プチ。これなんかめっちゃ気にならない。トゲピーの大冒険ってなんだろう？説明読んでいい？コロコロ転がるトゲピーを落ちないように動かして出口まで運んであげよう。トゲピーの大冒険から出てるんだね。きっとね。よりってことだろうね。トゲピーを落ちないように出口まで運ぶ。これも面白そうだね。早速やりましょう、やりましょう。いや、ポケモンミーのゲームみんな楽しい。あ、まずネームエントリーから入るパターンですか？トゲピーめっちゃいい笑顔、かわいい。あ、なんか、記号とかもあるんだ。やば、すご。楽しいね。はい、じゃあ、ね。三月ってことで、これで行きましょう。よっしゃ、トゲピーの大冒険始まるぞ。え、かわいい、かわいい。スタート、オプション、スタート、オプション、オプション、オプションとかあんの？オプション。あ、え、こんなのちゃんと選べんの？コントラストとか。やば。でも初期設定でいいでしょ。ネームエントリー、タイムセット、データリセット。うわ、結構ちゃんとオプションがあるね。え、すっごい細か。トゲピの大冒険めっちゃワクワクするじゃん。操作説明がないけどね。かわいい。なんか見つけた？発見した？これは鳳凰？これは何？鳳凰かな？なんかグラフィックがあれでよくわかんないけど。あ、鬼ドリルですね。これ鬼ドリルだ。鬼ドリルに捕まっちゃう。トゲピー、うまそうだから連れてかれちゃうのかな。やばいな。トゲピーは食べないでくださいね、鬼ドリルさん。あ、なんかすごいちゃんとさ、お話がある。で、あ、巣に持ち帰られて、これ鬼ドリルの巣だね。階段があるところに設置されてるんだね、鬼ドリルの巣。は、ここはどこみたいな。あー、なるほど。ここはどこってよりは、つまずいちゃって、あー、やばって。トゲピーちゃん。トゲピー。あ、突然始まったな。え、まあ、操作説明とかは？操作説明とかだわ。何の？操作説明。ゴール。あ、階段まで導いてあげればいいの？始まりの塔、エリア1。なるほど。これ、今スティック倒してやったんだけど、まあ、スティック十字キーで本来はやるんだろうね。これ十字キーのゲームだからね、本来ね。なるほど。じゃあ、まあ、スティック使わないで十字キーで頑張るか。これはね。ポントのポケモンミニっぽく遊ぼうか。で、始まりの塔、エリア2。スタートがそこ、ん？スタートの位置がそこで、ゴールがそこみたいな。ん？ちょっとよくわかんないな。タイムリミットがあるの？とりあえず、A ボタンでいい。あ、なるほど。これで。あ、こういう感じで。で、こう行って、上行って、こ、あ、結構ね、面白いね。これさ、え、どこに向かって進めばいいの？どこに、あ、そこにゴールがある？ゴール。なんか、感覚で遊べるゲームって楽しいよね。なんか、あんまりさ、操作とか分かってなくてもいけるみたいな。これは、どういう見方をするんだろう。エリアさん。まあまあ、わからなくても、とりあえずやろう。あ、ずれずれ。え、なんで横ボタンただ押しただけなのに。なんかさ、十字キーあるあるじゃない？その横にしか入れてないのにさ、なんか上か下に移動しちゃうみたいなさ、ちょっとあるよね。多分さ、ちょっとの、あー、落ちた！ごめん、トゲピー。あ、鬼ドリルさん戻してくれたのね。優しいね。やばいね。あ、ちょっとこれさ、結構難しい。結構鬼畜なこと言ってくるじゃん、これ。どこ？ゴールどこ？ゴールどこ？え、何もないとわかんない。あ、ここだ、ここだ、行け、トゲピー。十字キーの操作、むずいぞ。え、楽しい。これどこまで行けっかな。
どんどん、どんどん行こう、どんどん行こう。そこがゴールね。オッケーオッケー。これはいけんじゃない？あ、めっちゃゴリゴリ、めっちゃゴリゴリ振動くる。なんか、ぶつかるとめっちゃ振動くる。トゲピー割れちゃう？割れちゃう？あ、やばい、勢いよく行くと落ちる。こう、戻るな、トゲピーちゃん、頑張れ。あー、落ちる落ちました。あ、ちょ、微調整で頑張ってけ。頑張ってけ。ちょ、そう、トゲピーちゃんいい子だね。トゲピーちゃんいい子だね。落ち、ここ、鬼畜じゃないですか。ちょ、これレインボーロードよ。こんなのレインボーロードだよ。あー、ちょ、あ、そっか、ここさ、ちょっと、落ちると反射して、ちょっと跳ねられるんだ。多分、このギザギザの壁みたいなやつ。いや、ちょ、マジでレインボーローズじゃん。ちょ、待って。難易度が鬼畜。いや、ちょっと、始まりの塔からさ、もうクライマックスじゃん。始まりじゃないって、全然。これ、どこまで行くの？エリア 5？ そろそろ始まりの塔を終わろうよ。全然、でも始まりどころかもう終わるって、あ、これ凍ってる、もしかして。あ、凍ってるね。ここ多分滑るっぽいね。え、むずい。むずいじゃん。あ、でもここまだ普通の壁だからありがたいね。普通の壁は反射しない。落ちる。嘘だろ。これ、いや、むずいわ。どういうこと？あ、ちょっと下に移動しながら、下に、あ、そこもう滑るんですか？そこ壁ないんだ。マジで？やばい。いや、ここ、え？いや、むずい。これはちょっとスティックをさ、滑りながら別な方向に入力しながら滑らせないと行き過ぎちゃう。これはダメ。いや、始まりと塔じゃないってこれ。こんなのむずいって。もうエンディング。もうエンディングでいいよ。もうこんなのエンディングでいい。エンディングでいい。エンディングで、あ、ちょ、うわぁ。頑張れ。あ、ちょっとタイムリミットがある。これもう無理じゃん。間に合わない。タイムリミットもあんの？ 50 秒。結構鬼畜なこと言うじゃん。あ、いや、そしてこっからだよね。くそー。頑張れ。まだ優しいじゃんとか言ってた自分を殴りたいね。ちょっと、跳ね返る、でも本当に跳ね返るとこじゃないからまだ優しいんだけど、俺はまだ、こうやって上に入力して、横に入力していく。オッケー、いった。いや、ちょっと待って、これ、壁ないじゃん。壁ないよ。ちょっと待って、落ちるー。え、これジャンプとかないの？なさそうだね。なさそうだな。A も B もダメだ。え、ちょいちょい。これはちょっと待って、本当にさ、鬼畜だっていや、これやばい。楽しい。楽しいね。ちょっと待って。始まりの塔だけでもクリアして、ちょっと終わりたい。くそ、あー、行き過ぎた。勢いつけすぎるとやばいね。あ、ちょっと待って。じゃあ、これさ、もうここもうクリアできないとさ、もう、あー、もう1分、あと1分6、あー、もう1秒、1秒は無理だよ。多分さ、トゲピーの、このゲームが一番このポケモンチャンネルで白熱してると思う。ポケモンチャンネルこんな白熱したゲームになると思わなかったよね。ちょっとなんかもうダメだ。これはちょっとね、マジ鬼畜系好きな人にやってほしいよね。私そういう系のゲームってあんまり今までやってこなかったからあれなんだけど、頑張れ、よし。ここまではスムーズで来れるようになったの？成長してるぞ。あー、ちょっと勢いつけすぎるといけない。多分ね、この前に入力して、ちょっと後ろに入力するみたいな、反対方向に入力するみたいなのもね、必要なんだよね。ちょっとね、テクニック的に。あー、ちょ、落ちる。いや、これマジでむずい。多分ね、あんまり伝わんないかもしれないけど、今、右にも、入力してる。あー。左に入力して、右入力して、左入力してみたいな感じで、ちょっとちょっと微調整しながらね、動かしてる。行き過ぎないように。これね、ダメ、ちょ、トゲピーちゃん、いい子、時間制限がえぐいね。待って、これ間に合わないじゃん。間に合わない。こんなの間に合わないよ。あー、ちょっ
始まりの塔から抜けらんねえんだけど。でもエリア5ででも終わってくれる？始まりの塔がむずいぞ。これさ、喋ってる余裕なくて無言になっちゃったわ。うわ、まだ続くのか。エリア6とかある。本当にどこまで行くの？でもエリア5ちょっとキリが良かったよね。ちょっとこの辺でちょっと終わっとこうかな、今日はちょっとね。続きはまた次回やりましょう。これめちゃくちゃたくさん遊べるゲームゲットしたね。ゲビ大冒険。でもさ、これちょっと、これさ、セーブとかちゃんとされてる？されてる？大丈夫？戻って。始まりの塔、こんな形をしてるんだ。始まりの塔ってことは今後もステージたくさんあるでしょ。鬼ドリル、どんなとこに住んでんだ、お前。トゲピーの大冒険、めっちゃ可愛いのに、めっちゃむずい。でも、シンプルだから、これやっちゃうやつだね。楽しいやつだ。あー、楽しかったー。あとね、その、羽根っこジャンプなんだけど、これね、最初さ、1000とか1600とかでさ、結構いったんじゃないって喜んでたじゃん、私。これね、実況してない時に、普通に、楽しいからたくさん遊んでたのね。そしたらね、バケモンみたいな記録が出たの。なんかね、ブルブルがめっちゃ本当になんか長くやっていくとすごいその強くなってて、マックスまで溜まった後になんか力抜けちゃう時があってね。で、そうなってくるとあんま飛べないんだけど、その力抜ける手前の本当にマックス強い振動の時に A ボタン離すとね、めっちゃ飛んでってね、羽根っこがね、宇宙の星になったの。7000とかいったんだよね。なんかね、あれ、マジで、1600とかで結構いったんじゃないって喜んでたのがね、ちょっとなんかバカバカしくなっちゃうくらいの記録がね、出てね、ちょっと面白かったですというお話。いや、ポケモンミニはさ、超面白いね。だってあと1、2、3、4、5、6、6本もゲームあるわけでしょ？これはまた通販頑張ってみて集めないとね、そしてトゲピの大冒険もね、最後までやりたいなと思ってるのね。トゲピの大冒険の実況になるね。ポケモンチャンネルのトゲピの大冒険の実況みたいな、よくわかんない実況になると思うんだけど、今後もね、楽しんで見てくれると嬉しいなと思います。ね、ピカマル、楽しかったね。じゃあね、今日はあとはね、もう運動チャンネルではなく、ラッキーのね、この占いチャンネルをね、見て、今日のありがたいお言葉をね、いただいて、終わろうかなと。思います。いや、楽しかったね。ポケピの大冒険が思ったよりも、なんか長く遊びそうなやつで、ちょっとね、すげえ嬉しかったわ。なんか、一回きりで終わるのが多かったからさ、なんか、長く続けられそうでよかった。さて、今日のありがたいお言葉、いい感じ。ロケット団より、ちゃんと引用元を掲載してるラッキーさん。あ、ヨマワルさんだ。かわいい。ヨマワルかわいいな。これ、祈るにめっちゃ大変そう。あ、そうそう。あとさ、ちょっと、静かにしとく。あ、ごめん、ごめん、ピカマル消しちゃってごめんね。ごめんね、ピカマル。あ、つけた、つけた。自分でつけれるからね。いい感じ。これさ、サボネアにしたじゃん。この、タイトルなんだっけ？砂漠で生きるだ。タイトルがダサすぎて覚えてらんないんだけど。で、この前のさ、ネイティのやつ、落ち葉と闇。あれね、オークションでね、88ポケで売れたらしいですよ。88ポケで売れたんだね、あれね。面白いね。運動チャンネル好きだね、ピカマル。これさ、ラプラスのぬいぐるみはさ、どうやって遊ぶんだろう。あ、飛びついて。めっちゃ硬そうだけど、めっちゃ硬そうな音したけど大丈夫だったピカマル。喜んでたね。喜んでるなら OK ですよ。
ゲンガーも？ゲンガーもどういうことになるの？ゲンガー、さすがにちょっとなんか抱っこするにはちょっと大きいよね。でも飛びつくにはちょっと小さくない？ゲンガーさんにはたた、ゲンガー叩くの？ゲンガーの扱いちょっとひどくない？あ、これ来るね。かわいい。かわいいね、ピカマル。ゲンガーへの扱いちょっとひどいよ、ピカマル。なんかね、真実の遺跡の道塞いでるゲンガーにランプでさ、ピカーってやってさ、ピピカチュウってめっちゃ喜んでたけどさ、あれ結構ひどいことしてるからね。めっちゃ面白いな。お、生まれるまで約5分だって。これ、今日お見せできるんじゃない？でもさ、まだ柄が浮かび上がってない？レディアンの背中の模様は、夜空のデリ？あ、これデリ？デリバードじゃん。夜空の星の数に合わせて大きさを変えるよ？え？大きさ変えるの？あ、でもデリバードさんの声がしたけど、え、配達とかは来てないよね。配達は来てないね。じゃあ卵の中から聞こえてくるね。じゃあデリバードですね。鼻で物をくるくる回す習性を持つトドグラーは、そうなんだ、玉ざらしを回して遊ぶことも多いんだって。結構ひどいことするじゃん、トドグラーさん。トドグラー、そうなんだ、鼻で物を回す習性があるんだ。そうなんだ。それは知らなかったな。じゃあ5分の間に、ちょっと通販見てくるね。めっちゃ太って見える。ウーパーテレビで面白いんだよね。なんかね、なんか魚眼レンズみたいになるんですよ。なんか真ん中がめっちゃ大きくて端っこがみたいな。お、どうした？ピカマル。君の好きなチャンネル当てたいようだ。おー、いいぞ、ピカマル。私が何のなんか番組好きかわかるかな？こうやってたまにね、その、君の好きな番組当てたいみたいなの出てくるんだよ。すごい可愛いな、ピカマル。でも大体外れるんだよね。どういう感じでそう思ってんのかな？あ、これ。これなの？これはね、そんなに私好きじゃないんだよね。でもね、いいよって言ってあげるのはね、嘘は教えちゃいけないと思ってるから。ごめん、答えないやつみたいになってたじゃん。ちょっと今バットを早く押してあげればよかったな。ごめん、ピカマル。これは適当に押そっか。わかんないけど、とりあえずぴったりって押しとこう。数えてないけどね。これはなんかもう、早くさっと押して並んでもらってやった方が、あ、これ余るね。ダメだね。これね、待っててもお金下がるし、時間に対してポケがあんまりもらえないんだよね。だからあんまりね、好きじゃないんだよね。そう、なんか普通にクイズソーナンスの方が好きなんだけど。続く。あ、このウッパーテレビ面白いよね。ザングースさんめっちゃかっこいい。でも、魚眼レンズみたいな感じで、ウッパーテレビめっちゃなんか見づらいね。ポケモンチャンネルがもう見えてないもんね。あ、なんか、めっちゃ見づらいな。これ、ごめん、めっちゃ見づらくなっちゃって、残りの秒数はわかんなくなっちゃったけど、多分これカウントダウン入ってるからそろそろ生まれちゃうよね。テレビ交換してる時間ないな、多分。なんか、めっちゃなんか光の加減が神々しい感じになってるね。なんか、ふわーって、テレビの効果のおかげでなんかより神々しくなってる。デリバードがきっと生まれるぞ。デリバード、久しぶりね、卵からさ、ポケモンが生まれるとこお見せできる気がする。今日はちょっとこれをお見せして終わろうかな。いや、本当にさ、トゲピーの大冒険めっちゃ楽しいからさ、ちょっと今後あれ、クリアまで頑張るね。ああ、生まれる。デリー。かわいい。縮んでる。ああ、デリバードさん、かわいいですね。続く。
だね、羽根っこテレビで今なんか雲の上にいるみたいな感じになってるけど、ここでねレポート書いて終わりにしようかな今日はね。ひかまると仲良くしておるかな。仲良くしてますよもちろん。そんなこと言われんだ。お、このパターンは初めて見る。いいか。そこで寝てんの？そこなんかめっちゃ不安定じゃない？大丈夫？それ落ちちゃわない？ピカワル、怪我しないでね。また寝るんだ。かわいい。じゃあ皆さんありがとうございました。みつきでした。